だけどそれでね、食えるかといったら食えませんよ。要はお祭りに参加して、お祭りの町内会の盆踊りのあれですよ、歌謡ショーね、のど自慢で1位取ったぐらいの気持ちでやればいいんですよ。重量感、重さ、例えば我々特番になりますか。だからしょうがない、これは食うためのナポレオンです。普通の仕事と同じなんですよ。私の趣味はマジックなんです。昔はね、でもあれだね、エージェントがいっぱいいたね。有名なところだね、パリにあるタベルインターナショナル、この芸能者が一番力を持ってて、ヨーロッパのいろんな劇場テレビはそこで抑えられてたね。タベルモニークさんっていうね、女社長がいるんだけど、これ結構怖い女社長でね、事務所行くとね、まあ、当時だから VHS のビデオがいっぱいある。で、例えば、まあ、イさんのこんなんいないって言うと、これどうって出してくるんだね。で、彼女が必ず見に来てた、フィズムには。今最近どうかね、私も行ったのは最後は10年ぐらい前だから、その時に会わなかったような気がするね、だからまあ私がですね、行きたくなくなったのはね、行っても無駄だと。みんなね、そこから何、例えばうまくいったのがランス・バートン、彼はフィズムでチャンピオンになってラスベガスに行ったんだけど、あの10分ぐらいの手順しかなかった。ですからいろんなショーの間の幕開に出ただけなんですよね。あと努力してったからということはね。例えば峯村健二さん、これフィズム入賞してますよ。由美ちゃん、これも入賞してますよ。で、彼らのパフォーマンスはもう完成されてる立派なショーなんだけど、それで例えば外国のテレビとか出てるけど、果たしてそれだけでプロとしては食えるかといったら食えないんですよね。だ、唯一食えたのはランス・バートン、あとね、ビッグ&ファブリニっていうブラジルの男2人、これはね、パリに行った時クレイジーホースに出した。あ、これは偉いなと思ったね。あとオット・ウェズリー、これコメディで1位になった、これもクレイジーホースでした。ただオット・ウェズリーの場合奥さんってやってたけど、クレイジーホースは女性が出れないんですよね。あの、なんつうの、ヌード劇場ですから、女性は決められた女性しか出れない。だから夫別で多分一人でやってたんじゃないかなと思う。あと誰だったかな、トム・マリカ、これもクレイジーホースでした。トム・マリカはね、フィズムで狙いに行ったんだけど、確か3位だったかな。でね、これもここだけの話ねいいんだけどさ、審査員の見る目の技量も問題なの。トム・マリカ、あのマジック見た時にあれを食べてと思ったの。タバコを食べちゃってると思ってた審査員がいたんだって。だからそういう技量もあるね、あの審査員の見極めるね。あ、だからどんまりか怒ってたよ俺が食うわけねえじゃねえかって直接聞いたわけじゃないけど、そんな感じで怒ってたと人から聞いたね、で今さ、そのビデオがいっぱいある芸能者があったとしても、インターネットがあるからその必要ないんだよね。 YouTube もあるし、わざわざフィズム行かなくてもいい人の映像ってすぐ流れるから、多分わざわざそれでプロモーターが行かなくなったんだなと思うね。昔は面白かったよ、トッパーマーチン、これコメディマイさん、制限時間もう赤ランプついてるのにずっとやってた。で、カーテン閉まった、出てきたまだやってるそしたら係員が2人そいつ連れてった。こうプロフェッショナルだから、トッパーマーチンは。お客さんも大歓声、大歓声バーッつってさ、でもこう仕事もらいますよ、トッパーマーチンは。で、これフィズムと関係ないけど、トッパーマーチンに聞いたことがあって、大劇場で無名のマイさんがやる場合どうするかっていうと、まず後ろの人にさりげなく見せるんだって、ショーが始まる前に。で、しばらくして自分が出ると、後ろの人は、あ、さっき見せてくれた人だって分かる。ああ、これはさすがにプロのテクニックだな。まあ余談だけどね。まあそんな感じかな。だからフィズムで今頑張って若い子が狙ったとしても、さっき言ったようにお祭りだと、お祭りの気持ちでいけばもうリラックスして
もう賞を取れるかもしれないですよ。でも賞を取れたからといってその芸が四杉三杉のなりわいになるかというとならんわな。ああ、まあこれは後で芸人のにもなるけども、食うためのマジックとその賞のためのマジック、フィコンテストのためのマジック、これ全く違う。極端に言うと趣味でもいいの。だから下手するとあれだよね、アマチュアマジシャンのはコンテストで勝つかもしれないんだよね、金と余裕があったら。うん、フィズムね、まあ確かに私たちは3位に入ってるけど、営業的な日本のね、プロフィールに書いてあるかというと、以前書いたことあるフィズム。ただね、これ3位って微妙なんだよね。3位でね、まあ、フィズムも分かんないね、一般の人は。だから世界最大のマジック大会で3位入賞っていう書き方になるね。まあ、本来オリンピックなんだけども、オリンピックって使えないからね、あんまりね、コピーライトがあるから。だから我々のプロフィールで一番トップに来てるのは、ラスベガスのコンベンションで優勝となるんですよ。これはね、ラスベガスの大会で優勝っていうのは、はっきり言ってこれ20人ぐらいしか出てないのよ。これね、ローカル大会だから。しかもテレビ番組やってたあれだから、そっちの方が一般の人には受けるわけ。ラスベガスのマジック大会で優勝、その次に、世界最大のマジック大会で3位で、この2つの上に何があるかというと、浅草園芸大賞、これ受賞、これすごいですよ。ビートたけしが選んでるんだからね。これが上なんですよ、日本の場合。あと笑点最多出場、今ね2位になっちゃったけど最多出場、その下の方に肩書きとしてマジックラスベガスで優勝、世界マジック大会で3位、そんな感じだよね。うん、だからね、こういったらなんだけど、さっき言ったようにフェスティバル、お祭りだということを認識してやれば、私何が言いたいかというと、若い人頑張ってるの偉いよ。だけど優勝したとしてもそれで食えない、別のことしなきゃダメだけど、自分のチャレンジとして行くのはいいけど、町内会のお祭りののど自慢コンテストに出るぐらいのリラックスして行った方がいいよということでしょ。Face out on the six-lane blacktop in a haze of purple light. You hear the whine of a Michelin rolling through the night. They tie you on a bar stool, prop a chair against the door, and then don't let you up. Got me by the ankle, and it's trying to pull me down. It's got me so.